皆さんこんにちは、ルリコです。ただいま私は長野県千曲市におります。というわけで今日からまた放浪旅始めていきたいと思います。うわー、山が大きい。昨日にですね、長野入りしまして、今は千曲市の上山田温泉地帯の方に宿泊をしておりました。すごいよね、この飲み屋街。昨日の夜ね、ちょっと歩いてたんですけど、赤ちょうちんが照らされてて、なかなかいい雰囲気の場所でした。わー、綺麗。長野県ってさ、山が近いよね。山の始まるところが近いって言ったらいいのかな。山ってね、どこにでもあるものかもしれないんですけど、なんでこうそれぞれの地域によって見方が違うんでしょうか。綺麗だわ。昨日ね、この千曲市に入るまでめちゃくちゃ暑かったのと、その後とんでもないゲリラ豪雨に会いながらもお力だったら休まず来たら4時間ぐらいだったかな。ちょっと危ないからね、ゲリラ豪雨はのんびりしながら来ましたけど、今回も旅の初日は安定のイベントですそれで、今回の旅の大まかな全日程としては、1週間後にはやぶさ駅祭りがね、鳥取で行われます。長野まで出るんだったら鳥取までちょうどいいじゃんっていうので、そのまま放浪しつつ鳥取県の方には向かう予定です。でもその間の工程は、大まかには決めてはいるんですけど、ざっくりとしかまだ決めてないので、流れと私の気分の赴くままに放浪していきたいと思ってます。すごい雰囲気のいい神社さん。はい、というわけで本日の五穀院ラリーミーティングの会場は竹水分神社さんです。奥の方が入り口の方なんですけど、こっちにもまだ道が続いておりまして、とっても広い境内です。こういう雰囲気のある神社さんすごい好きです。いいですね。神聖な気持ちになります。しっかりお祭りムードの旗が上がっております。さあ、それではこちらの拝殿の方でイベントを執り行われていきます。第3回五穀院ラリーミーティング in 竹水分神社ということで、もう見てた玉串の揚げ方。そり。かわいい。ありがとうございました。走ったら涼しい。今日は本当に暑かったですね。皆さん大丈夫だったかな。さあ、そういうわけでラリーミーティングが終わりましたので、今日はね、このまま宿の方に向かいたいとは思いますが、どうやらこの後ゲリラ豪雨に当たりそうですね。山の天気は変わりやすい。でもここ涼しくっていいわ。やっと暑さから解放されたなんかメッシュジャケットがちゃんとメッシュしてるわって感じの風通しです。さあ、それでは本日のお宿まもなく到着します。ここはね、国道66号線山田温泉という温泉地帯のようです。この辺りかな、もうすぐ。あった。こんにちは。はい、というわけでですね、本日のお宿ルート66さんに、無事に到着いたしました。というわけで今から私はこのお宿のすぐ近くにですね、温泉がありますので、そちらに行ってきたいと思います。ちなみに宿を利用している方は通常400円のところ200円で温泉に入ることができます。では行ってきます。探してる時に綺麗な日本酒とは違うんだよこれね。埼玉綺麗な。は
はい、というわけで温泉に入った後、皆さんと乾杯をして、お食事も皆さんのご声に甘えさせていただいて、美味しいご飯をいただいてしまいました。お酒もね、皆さんと飲んでめちゃくちゃ楽しかったです。ありがとうございました。お世話になりました。とてもいいお宿でした。危ない、もう本当危うくって言ったらあれですけど、もう本当ここまで延泊したいですっていうとこでした。どうしよう、もう一泊しちゃおうかなってすごい悩んだんですけど、ちょっと先の予定とか天気予報を見て頑張って外に出たよ。涼しいいいとこだな。いつもだったらお宿のね紹介だったり改めて動画を撮ってはいたんですけども、ちょっとオーナーさんのご意向もあったので控えさせていただきました。ルト66さんは今ですね、会員制のゲストハウスになっていて、で今回私初めて伺ったんですけど、九州のお世話になってるボンズハウスさんのご紹介でっていう形で宿泊させていただいてて、ボンズさんからね、このライダーハウスいいよと教えていただいてたから、ずっと行ってみたかったとこだったので、やっと行けてよかったです。で宿自体も本当私が好きなプライベート空間はしっかりと確保されつつ、皆さんとお話ができる談笑室があったりとか、交流も図れるけど自分のタイミングでゆっくり休むこともできるタイプのゲストハウスさんだったので、すごい良かったし、温泉も徒歩で行ける範囲内でね、めちゃくちゃ熱い温泉がびっくりしたけどいい温泉がありましたので、ライダーハウスだったりゲストハウスって基本的にはサービスっていうものは普通はないですよね。その代わり普通のホテルだったりそういったところとは金額がとってもお安くって、それがすごいありがたいんですけども、そういった金額でね宿泊場所を提供していただいてる身なので、オーナーさんのルールっていうのはしっかり守らなきゃいけないし、ルールって言っても普通のマナーある行動をするだけなんですけど、オーナーさんに対してのリスペクトも必要だとは思ってますので、なんかそういうのがあんまり理解できない方は、ゲストハウス、ライダーズハウスを使うよりも、普通のねホテルとかの方がきっと合うと思うので、難しいんですけどゲストハウスだったりライダーハウス使われる際は節度ある行動をしっかりしましょうということをただ言っておきます。私のただの意見です。こうやって旅をしていると宿泊の費用ってかさむわけですよ。その中でのゲストハウス、ライダーハウスさんの存在ってどれだけありがたいか。普通のホテルとかの金額で2、3泊できちゃいますからね。だから私たちは宿泊場所を提供してもらってるっていうありがたさを忘れずに楽しんで快適に過ごしていただければなと思いました。というわけで先ほどのライダーハウスからほんと5分ぐらいの場所にですね、ちょっとぜひここ行ってみてと教えていただいたスポットがあるので、今そちらに向かっております。この辺かな。これは雪国らしいトンネルですが、ちょっと入ると怖いのは私だけでしょうか。さあ、宿方面からだいたい1時間弱ぐらい走ってきたところです。今は戸隠という方面に向かっております。
この道がバードラインっていう道なんですけど、24度、また6度ぐらい下がってですね、めちゃくちゃ涼しい。しかもこのなんか新緑の緑のトンネルの中を走れるのが最高すぎて、もうずっとここいたいって今なってます。長野はもともと避暑地っていうイメージはありましたけど、場所によってはね、関東とあまり変わらないぐらい暑くなるところもあれば、こうやってね涼しくなるところもあるんだと思うと、やっぱ避暑地だよね。いいな。でこの辺りはですね、お蕎麦屋さんがすごいたくさんある、お蕎麦の有名スポットなんですけど、私もせっかく長野来てるし、お蕎麦食べたいなということで、この戸隠にやってきています。どこだ？あ、ここだ。よし。くるみ、つゆ、枝豆。濃厚です。美味しい。くるみが一番好きかも。やばい、これ足りないかも。美味しすぎ。この辺りがきなさって呼ばれる地域みたいで、漢字がね面白くて、鬼がない里って書いてきなさって読むんですけど、なんか依頼とかはあるのかな。鬼がいないってことだもんね。いいな、こういう景色。綺麗。時間あるし、ちょっとのんびりしちゃおうかな。綺麗。いいね。緑とはやぶさもよく合います。さあ、それではですね、先ほどお蕎麦を食べたばかりなんですが、もう一つ長野の名物ありますよね。おやきです。私がちょうど行きたい方面に美味しいおやき屋さんあるよっていろんな方におすすめしていただいたお店がありますので、今から向かいます。おやきって改めてちゃんと食べたことないなと思って、なんかサービスエリアとかパーキングエリアでおやきを1個買って食べるっていうのはあったかもしれないけど、おやきのお店に行くっていうのは初めてだな。なんかいい雰囲気ですね。
ルートの間にですね SNS で見たことある場所があったので、あ、ここだったんだっていう感じで、白沢洞門っていうところなんですけど、今そこに向かっています。そこはね、ちょうど綺麗なね山脈が見えるスポットなんですけど、山にね雪が積もってたらそれはもうまた綺麗な写真が撮れる場所なんですが、今ねめちゃくちゃ夏ですし、雪ももう溶けちゃってるだろうね。そして今日はねこんな感じのどんよりな曇りなので、あんまり期待せずに向かってます。どっちにしろね通り道だったので、通って目で焼き付けたらいいなと。さあ、このトンネルを抜けた先に景色が見れるそうです。ここだー、見たことあるやつ。すごいすごいすごい。誰もいないの？マジ？いけるかな？虫がすごい、虫がすごい虫がすごい。今日はちょっと残念なんですが、この先にね綺麗な山々が見えるそうなんです。雲がいる。こんな感じだよね。で、雪が積もってたら綺麗なんだけどね、これだと本当になんだかわかんないね予想通りっちゃ予想通りなんで、サクッと行こう。じゃあこのまま白馬村の方に抜けていきたいと思います。あれだな、上高地ってとこも行ってみたいんだよね。上高地もなんかこんな感じの川の色してなかったっけな。綺麗だな。登山はしたことがないので、この乗り物で行ける範囲でしかこう絶景を眺めたことがないんだけど、その登山でしか行けない場所もあるじゃないですか。特にこの長野県はそういうのが多いと思うんですけど、どんな景色が見れるんだろうとか、なんか今までそんなに興味なかったんだけど見たくなってくるよね。登山か、体力ないとな。さあ、というわけで本日のお宿はですね、小谷っていう地域にあるゲストハウスに宿泊します。で、ここのゲストハウスをね教えてもらったのは、今日ね宿泊してたルート66でお話しした方に、明日以降のルートで悩んでるっていう話をしたら、こっちの方いいんじゃないと教えてくださって、ミスった私。はい、というわけで本日のお宿紹介です。はい、こんなにのどかな景色が広がるところにあります。古民家ゲストハウス梢の雪さんです。看板ワンちゃん、あのんちゃんです。はい、では入っていきます。じゃーん。はい、本当にザ古民家。ちゃんといろりもあります。いろりと綺麗な夏野菜で、こっちが談笑室ですかね。もう寝てる方いますがこっちがお部屋になります。夜になると個室に変わります。ちゃんとお布団があったりとか、ちょっとしたヘアゴムとかありますね。はい、というとても趣のある古民家のゲストハウスさんで、夕食と朝食付きで7500円だったかな。で、これからですね、畑の方にお野菜の収穫に行ってきます。で、その後温泉がねこの近くに何店舗かあるみたいなんで、みんなで車で移動して温泉に入りに行きたいと思います。どこ行った？
ごいなんかじゃがいも掘りなんて幼稚園とかあれじゃがいもじゃないか、あれさつまいもだ。さつまいもか。ズッキーニちょっとでかさが伝わるかな。でかっ。こんだけ違う。ちょうどいいサイズ。ね。YouTube のことばっかり聞いて申し訳ないんですけど、例えばなんか YouTube バイク好きな芸人さんとかいるじゃないですか。はい。そういう人だとコラボできたりするんですか？なかったんですよ。連休にたまに来るぐらいだったんですけど。温泉。はい。おお、鮎が丸ごと入ってる。あー、いい匂いする。美味しそう。楽しみ。これをポイポイしてます。人数が少ない時はちょっとこじんまりな感じですね。これこじんまりですか？こじんまりですよ。冬場とかやったらいろりのところ囲んで、はい。鍋とか。では、乾杯。今日のご飯のラインナップはジューシー鶏のトマト竜田揚げ、Why, when you're away, do I miss you? Is it just because I can't kiss you? Is it dishes in the sink or the lack of a wink? Or just because I love my life with you?